皆さんこんにちは。何でも屋のマエストロです。本日の動画は前回制作した配圧調整式のインナーサイレンサーを実際に装着してみて、その調整部分のシャッターが閉じている時と開いている時の音量とフィーリングを比較していく動画になります。それとへたった規制前の秋元マフラーの現在の音量もインナーサイレンサーなしで測定してみました。案外数字にすると伝わりやすいかもです。それではどうぞ。はい、まずは測定の様子から。車外マフラーに交換してある車両が日本国内での車検の時に実際に問題になる近接排気騒音の測定方法を再現してみました。測定器のマイクの設置はマフラー出口に水平な高さで出口方向より45度の角度、そしてその50センチ後方にセットします。十分な暖気をしてから最大出力を発生する回転数の 75% の回転を5秒間維持。それから急激にアクセルを戻した時のマックスの音量を測定するというもの。今回実際には5秒間も測定回転数は維持していませんが、そこまで大きくは変わらないと思いますのでご了承ください。こんな動画を作っておいてあれなんですが、僕にも近所迷惑っていう概念も多少は残ってますので察してください。まずはシャッター前閉状態。アイドリングでは68デシベルぐらいですね。軽くレーシングしてみます。68デシベルから90デシベルを行ったり来たりしてます。僕の印象だとかなりおとなしくなりました。それでは近接排気音量の測定。この車の最大出力回転数は6400回転なので、その 75%、4800回転からのアクセルオフです。95デシベル、まずまずの音量です。この車は平成10年規制車なので96デシベルまで OK です。ホット胸をなで下ろしたところで全開状態の測定。アイドリングは72デシベルに上がりました。軽く吹かしてみます。そして測定。98.1 デシベル。規制値の96デシベルをオーバーしちゃいましたね。個人的にはかなり常識な範囲の音量に感じるんですが、世の中世知辛いですからね。ここでは実際にシャッターの全閉と全開の音量を測定しましたが、次は排気の抜けのお話。排気の圧力や流速、脈動などの難しいことはもっと詳しい方の動画を見てもらうとして、まずはノーマルマフラーの観察から。純正マフラーのね、ここを基準に、ここが細いんだよね。パッと見の外観上、一番細いところを測定してみます。あくまでも外径ですが、42ミリ。驚きの細さですよね。使用しているインナーサイレンサーは外径が約38ミリですから、前閉状態ではノーマルマフラーよりもさらに細くてボトルネックになりそうです。対して先日まで使用していたセブリングのマフラー。メーカーコンセプトとしては排気フローの改善で 3% の出力向上を実現しているそうです。見た目上一番細いところの外径は45ミリ。それでもなんかイメージ的には物足りないですよね。そこで開口面積を計算して50パイくらいのパイプ系の面積に近い絞りということで、試しに 70% くらいの回路で試乗してフィーリングを確かめに行ってみます。ちなみに運転しながら感じたことをそのまま喋っているため、話に脈絡がありませんが、そのままお聞き流しください。今インナーサイレンサーは、70% ぐらい開いてます。ロードノイズの方がちょっと大きいような感じがしますね。
アコンつけて走ってますけど、低速トルクがないとコンプレッサーのオフで結構フィーリングが変化するんだけど、そこまで低速トルクはなくなってないですね。シフトアップの時にアクセルをオフした時のこう、なんていうのかな、ボワッとする感じはなくなってますね。シフトアップの時にアクセルをこう、一瞬オフるじゃないですか。その時にボワッとこう加速感が出ちゃうの、あれはなんかちょっといただけないですよね。本当にちょっとした一瞬の、なんていうのかな、フィーリングなんだけども。サイレンサーなしに比べたらもう全然ノーマルみたいな排気音だね。はい、サイレンサー解度 70% ぐらいです。サイレンサーなしの時にあったようなこうアクセル離した時にパッパンパッパンいう音はなんかもう影を潜めちゃいますね。はい、今前平にしてきました。どうかな。そんなに変わんないような気が。変わるな。今インナーサイレンサー前平です。 0%。 静かになった。アクセルの付きもやっぱりなんだろう、これこんな2枚重ねみたいな感じ。マイルド、すんごいマイルド、すんごい、なんだろうこれ、全然まあそのトルク感とかそんなのはあんまりそんなに変わらないんだけど、でも全然ピックアップもピックアップ悪いね。やっぱりいっぱいに締めるとこうハーフの時のピックアップが悪い。ゼロからのこう踏み始めがなんかこうもっさりしてるね。こう乗り比べてみるとやっぱりもっさりするね。なるほど。付きが悪い感じ。アクセルと靴との間にこうスポンジが入ったみたいなフィーリングになっちゃうね。なるほど。インナーサイレンサーが開放してあった方がこう付きがいいね。付きが良くなる。不思議とまたあれだね、アクセルを離した時のなんかこう回転がこう残っちゃう感じが意外に締めた時の方が出るね。面白いね。アクセル離した時のこうシフトアップの時にアクセルをこう離すじゃないですか。その時のこうなんていうのかな、こう残りっていうか残尿感みたいな、なんかこう回転が残っちゃう感じがサイレンサー閉めてもやっぱ強く出てき始めちゃうんだね。なんていうかな、端っこ
回転のその上がり始め、アクセル離した後のキレ、そういう部分がこうもさーっとして、真ん中はそんなに変わってないんだけど、こう端と端回り始めとアクセルを離した時のこの離す瞬間っていうのかな、そういう時のなんかこうもさっとしたのが強く出るようになっちゃうね。今インナーサイレンサー全開にしてきました。エンジンかけただけで結構勇ましいね、やっぱり全開は。インナーサイレンサー全開はちょっとさすがに音大きいね。じゃあ走ってみましょう。インナーサイレンサー全開で走ってみましょう。おお、全然違う。パンパンパンっていうね、やっぱりアクセルオフした時のこうやっぱアフターファイヤー音みたいなのが出るね、全開にすると。シフトアップの時にアクセルをこうオフした時のこれ繰り返すみたいだけど、オフした時のっていう感じのがどうもあんまり好きになれないんだよね。この部分かな。この部分をこう詰めるのにちょっともう少し締め込んだ方が、締め込むっていうより回路を絞った方がなんだろう 70%、80% そのくらいまでちょっと締めればなんかいいんじゃないかな。ピックアップはかなり良くなるね。ほらこのっていうのがこれをなんとかしたいね。やっぱりインナーサイレンサー開くとキレが良くなるね。さて実際に走ってきてみましたが、短時間の走行でしたのではっきりとは分かりませんが、やはり 70% くらいの回路で行くのが良い感じです。まあここからもう少し乗り込んでベストなシャッター回路を探るつもりなんですが、その時のマフラー音量については後日動画にするかもです。おっと忘れてました。インナーサイレンサーなしの規制前書き元の爆音を測定していきます。ぴったり入っているインナーサイレンサーを引っこ抜きます。さてエンジンスタート。アイドリングは75デシベル。軽く吹かした後測定します。101.1 デシベル。そんなにすごい数字じゃないと思うんですけどね。皆さんはどう思いますか？驚きの101ホーン。この令和の世の中でホーンとか言っちゃってるおじさんは無視してください。以上です。